ちは、こんばんはかな？いや多分おはようございます。どうも、エウレコです。早速、芸能人の変わり筋、もはや別人疑惑まとめ、行ってみましょう。田中美穂、1983年1月12日は、日本のモデル、タレント、女優。2010年3月31日まで、事務所パレットに所属。目下は、アジアビジネスパートナーズ所属。宿泊施設従業員のツイッターの書き込みで、交際が露呈したサッカー元日本代表の稲本潤一と田中美穂。田中といえば、2006年に流行俳優の小栗旬と交際が露呈。たった1年で破局してしまったが、その以前はお笑いコンビやるせなすのツッコミ担当である中村剛と交際しており、小栗との破局後には中村が田中とよりを戻そうと西区のバーで熱烈なアプローチをしていたことが判明した新庄剛志。2017年2月20日にテレビ朝日系で放送されたしくじり先生俺みたいになるな3時スペシャルに出演。眉毛描いてるし、カラコンは似合ってないし、っていうかそれだけじゃないよね。新庄剛志さんといえば、2000年12月27日にモデルの大川内志穂さんと結婚しました。大川内志穂さんが石垣島で自主トレをしている新庄剛志さんを訪ねてインタビューしたことがきっかけだそうです。インタビューからも出会いは生まれるんですね。クルージングで新庄剛志さんが大川内志穂さんに対し好意を持ちアプローチをしたとか、熱愛露呈報道から同棲暮らしを送っていたそうです。イノビ系平成ジャンプジャニーズにしては独特な髪型してるなぁと思ってたんですが、ゲストにおでこを見せてと言われて髪を上げるイノを、生え際を見せないのはわざと気にしてるから、前髪の脇から見える地肌を見る限り相当おでこ広いですよね。おでこの域を超えてるような西内マリア、誰か聞かれないと納得できないレベル。2007年にローティーン向けトレンド雑誌ニコラの専属モデルとして活動を開始させた西内さん、その後はモデル業の他にも喜久ドラマで主演に抜擢されたり、日本レコード大賞の新人賞をゲットしたりと、女優や歌手としても複数な活躍を見せていました。そのような西内さんですが、2018年3月に現在まで所属していたオフィスとの契約満了に伴い、退社。現時点ではフリーで活動中。11月12日にはシャンパンメーカーメゾンマムのプレスイベントに日本アンバサダーとして参加して、独立以降初めて公の場に姿を見せています。どうでしたか？今回もご視聴ありがとうございます。また面白いネタなどありましたらコメントしてください。最後にチャンネル登録していただけたらジャンプして喜びます。